皆さんこんにちは。報徳学院学習ブログのとしです。中学1年生の数学1日5問問題練習の第37日です。問題を見ていきましょう。括弧1、次の数について問いに答えましょうと。ここにマイナス9、プラス2分の1、0、プラス3、マイナス5分の6、プラス 0.2、マイナス7分の2と、こういう数字が並んでいますね。丸1、整数を書きましょう。整数というのは小数でも分数でもないぴったりした数のことでしたね。この中ではマイナス9、それから0もそうですね、プラス3もありませんね。この3つ、マイナス9、0、プラス3、この3つです。丸2、自然数を書きましょう。自然数というのは正の数の中でその整数の部分ですね、正の数で整数のもの、これが自然数です。ここに整数を書き出しました。この中で正の数はプラス3だけですから、丸2の答えはプラス3とこうなります。丸3、絶対値が1以下の数を書きましょう。絶対値というのは正の符号、負の符号を取った数字だけの部分ですね。この数字の部分が1以下のものをこの中から選ぶと、まずプラス2分の1、これはそうですね、プラス2分の1、それから0もそうですね、0、それからこれちょっと間違いやすいんですけど、これは絶対値、1より大きいです。これ対分数に直すと5分の6は1と5分の1になりますから、1より大きくなっちゃいますね。この部分ちょっと気をつけてください。次はプラス 0.2、 そしてマイナス7分の2、これが丸3の答えになります。括弧2番、次のひし形の面積を求めましょう。ここにひし形が書いてありますね。そして対角線が8センチの6センチになっています。ひし形の面積を求める式、対角線×対角線割る2でしたから、この公式に数字を当てはめると 8×6 割る2、こうなりますね。これを計算するとき、この6割る2を先に計算すると計算しやすいですよね。6割る2は3ですから、8×3 で24となるので、答えは24平方センチメートルと、このように出てきます。括弧3番です。次の計算をしましょう。丸1、15足す3かける括弧7引く10括弧閉じ、こうなっていますね。足し算と掛け算と括弧のある計算ですね。この中では括弧の中を最初に計算しますから、15足す3かける括弧の中、7引く10はマイナス3ですから、マイナス3とこうなります。足し算と掛け算の式になりました。掛け算が先に計算しますから、3かけるマイナス3を先に計算すると15足すマイナス9、こうなりますね。括弧を外すと15引く9と、こういう式になるので答えは6というふうに出てきます。括弧4番、分配法則を使って計算しましょう、こういう問題ですね。丸1番、括弧4分の3引く6分の5括弧閉じかける24。分配法則というのは、括弧の中の部分と括弧の外でかけている部分を順番にかけていく、計算方法でした。まず4分の3かける24、次マイナス6分の5かける24と、こういうふうに計算していくんでしたね。ですから4分の3かける24引く6分の5かける24、このようになります。約分をしますね。4と24を約分すると24の部分が6になりますね。
6分の5の6と24約分すると24になりますね。そうすると前の部分サブ618引く後ろの部分5420ですね、18引く20、負の項の方が大きいので答えは負の記号マイナスをつけて20引く18を計算した2と、答えはマイナス2と、このようになります。タック5番です。文字式の表し方に従って表しましょう、こういう問題ですね。今回初めて出てきます。丸1 8×A、ね、数字と文字を掛け算します。文字式の表し方では掛けるというこの符号、これを使わないで、この記号を使わないで 8A、ね、こんな風に表しましたね。丸2番 C×B と、ね、文字同士の掛け算、この場合は、文字が並ぶ順番アルファベットの順に並びます。 C と B を比べると B の方が、最初の方にある文字ですから、これは BC、 このように表します。丸3番 X×12、 文字と数字の掛け算ですね。これ文字と数字を掛け算するときには数字を前に出すというルールがあるので 12x、 これが答えになるわけです。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。皆さんはどうぞこの動画を参考に教科書や問題集の問題に取り組んでみてください。ではまたお会いしましょう。さようなら。